おはようございます。さあ、どういう風にやっつけようかな。悩ましいシーズン7や。というわけで内反の板金がいい感じに終わったよ。ここもすげえ雰囲気が良くなった。シワを伸ばしたらやっぱり良くなるな。切開するまではどうしようかなと思っていましたが、なんか良くなった。よし、これで外反パネルを作ってひっつけよう。いい感じ。
さあ、とりあえずリアバンパーの付け根はこんな感じで出来上がりました。まあ割といい感じかな。あとはこっちの上のパネルのリアバンパー側を作って、まだちょっとめんどくさいな。まあでもこっちの通りができたらあとは勝負が早いかな。リアバンパーの取り付けは割といい感じにできました。